皆さんこんにちは。今回はこちらのフータオーバーエット的なゲームの紹介動画です。顔アイコンは邪魔な気がするから取っ払うか。はい、ということでこちらは原神ファンによる二次創作のゲームになります。見てください、これこそ本当の箱入り娘。モチーフのゴマを使っててっぺんを目指すゲームになります。ちなみにプレイは代行してます。というかこちらアンドロイド限定です。視点提供感謝します。オリジナルの動画へのリンクは概要欄に貼っておきます。なんだろう、すごく楽しそうなゲーム。アンドロイドだけで出すのやめてもらってもいいですか、とか言うとすんごい怒られそう。これプレイするためにアンドロイド端末買うまであるな。これ、落っこちてる場所、ベグルパのベグさんに実況してもらいたいな。すんごい、うちはネタになるんですが、ベグルパさんところと共通のリスナーさんに視点もらったのよね。思ったより話すことがないんで、ダウンロードする方法を説明します。ダウンロード方法は、概要欄からビリビリのサイトへ飛んでもらって、配布動画の概要欄にリンクが貼ってあります。で、その後ベーダへの登録が必要になります。ベーダは国外からだと一応登録できない感じなんですが、抜け道はあります。ですがそれを動画で言っていいかわからないので、ベーダ日本登録みたいな感じで検索してみてくださいって感じかな。これ、小ネタというか、原神要素マシマシでいい感じっすね。これはなかなか悲しいですね。ですがこの手のゲームの醍醐味といったところでしょうか。心なしかフータオさんの目も生き生きとしてきた気がしますね。元から目が椎茸？失礼しました。先ほどの落下からプレイに乱れが生じている気がしますね。カップ麺がもうすぐできそうなのでしょうか。できることなら麺が伸びきる前に、汁を吸い切る前にクリアしたいですね。これはザ・モンキー。気分は猿そのもの。猿が猿山を駆け上るがごとく、フータを上に押し上げるテクニックだとかどうとかっていう設定を今考えました。ゲッチングオーバーエットのテクニックというか動画は見たことありません。再びスタート地点へ、悲しみのララバイララバイ。粉雪が降ってきそうな季節ですね。季節関係なく粉雪が降っている人を見たことあるんですが、失恋を髪の上に飼いならしているんでしょうか、知らんけど。で、残白島まで再びたどり着きましたね。ここが最初の山になりそうですね。これ多分、見ている以上に難しいんでしょうね。同じところで苦戦しているのを見ている感じだと。ベグルパ収集仮サーバー一般鹿肉ベーコンですが何か 1.5 アップでライブ初コメ。
お、マグロが見えてきましたね。実際は違う魚らしいけど。いや、どうなんだろ、通称チューナ。この辺りは突起物があって、登りやすそうですね。バーバラの足を舐めるように、杖で撫でるように登っております。当たり判定の多さに苦戦か？おや、髪の毛に絡まってしまったのでしょうか。なかなか抜けられませんね。髪の毛に引っかかってしまったのと、このゲーム難易度も高く、ギブアップ的な感じでした。修正が必要そうですが、更新されたら一応アナウンスしようかな。というわけで、ゲッチングフータオイットでした。ご視聴ありがとうございました。ちなみにこれで4分の1程度の進行度みたいだったよ。